はい、どうも、伊田です。今回はこちら HKS のレーシングサクション吸気ですね。まあよく言われてる毒キノコっていうやつをちょっと買ったので取り付けしたいと思います。で、一応こいつらですね。はい、じゃあ今はゼロスポのやつ取り終わったんで、純正のここのやつを取ります。マイナスのクリップかな、これ。ムムムーン、なぬ、うん、取れた。ほじくれば取れるクリップが2つ止まっていて、あとは刺さってるだけ。もう取れちゃった。はい、簡単。はい、だったらじゃあこっちのエアクリボックス取っていきます。まず横のステーのナットを緩めます。あと下に10ミリのボルトがあります。ちょっとやりにくい。はい、ここの隙間に下に10ミリのボルトがあるんで、まだ取れへんか。よし、はい、こんな感じで取れました。んで、じゃあつなぎ目、マイナス、このパイプのホースバンドマイナスで緩めます。よし、取れた。あとエアフロセンサーも取らないと。ここプラスのドライバーで2本。はい、取れました。あんまり汚さないようにした方がいいですよ、これ。取りにくいな。よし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 、じゃじゃん、摘出完了。これが純正のエアクリですね。
見えるかな、この大穴。すごい穴がぽっかり開いてますね。はい。あと純粋のここのパイプもホースも取ります。ホースバンドを緩めて、結構くっついて、くっついちゃってる、張り付いてる。よし、はいはい、取れた。こんな感じ、結構汚いな。うん、はい、こんな感じです。はい、でまずこっち側のパイプちょっとつけていきます。なんか緩い気がするな、パイプがスポッて入り、こんなもんかな。ちゃんとパイプも合ってるやつつけたと思うんで大丈夫だと思うんですけど、ちょっときっちりホースバンドを締めましょう。うん、とりあえずこんな感じで本体側のパイプはついたんで、次あのキノコつけたいところなんですけど、僕マルシェのあのエアボックスのやつ買ったんで、それをちょっと先に多分つけないといけないんで、ちょっとそれをつけていきます。はい。でそしたらエアボックスの下にこれがつくんですけど、このエアダクト付きのやつ、これが一番底なんで、まずこれをここに入れて、で前のアクセサリーライナーの穴からこれが来るんで、前のここに装着して、はいはい、じゃあまずボックスちょっとつけていきます。まず下のところを固定しちゃいます。うん、手が入ります。
れでそこの方は止まりました。はい、よし。じゃあちょっとじゃん、毒キノコをつけていきたいと思います。入るかな。うわ、なんかきついな。うっそ。うっそでしょ。このバンドあれか、バンド外側か、これ。よし、これで入ったかな。はい、で今エアフロセンサーここの穴が開いてるんで、ちょっと一回外して通して、で裏から回してこう来たんで、で取り付けます。あとはネジで2本で止まってるんで、つけるだけですね。よいしょ。はい、じゃあ左の横側ちょっとつけていきたいんですけど、なんかクリアランスがすごく狭い、かなり狭い。これで上はなんとか止まったけど、これ下って入らんやん。先にこれつけるんだったのかな。はい、で今一応つきました。こっちとこっち結構カツカツでですね。であとは上の蓋していくんですけど、周りになんかこのシールを貼るみたいなんで、ちょっと貼っていきます。であとは蓋を閉めていきます。あ、やべ、落っこっちゃったよ。やらかしてるね。ここ穴合わんやん。あった、あったあったあった。よし、
で、あとはダクトホース、この STI のアクセサリーライナーのここのダクト穴、ここだけ開いてるんですよ。こっちとかは開いてないんですけど、ここだけくり抜かれていて、で、ここからこう風を入っていくんですけど、なんか裏にこれついてるんで、これがあると多分妨げになるんで、空気が入ってくのが。これをちょっと取っちゃいます。で、取るとやっぱこういう感じでまっすぐ風が入ってくるんで、ここにこれカパッてはめるだけなんで、簡単に戻ります。うん、はい。ちょ、ここから見えるかな、これ。多分見えないと思うんだよな。まあ一応ここから見えるんで、ここからちゃんと新鮮な空気を吸ってくれるんで、まあ吸気温度の上昇が、まあエンジンルーム内でやっぱ暑いんで、ここから新鮮な冷たい空気が入ってくれることによって、ちゃんとした空気を吸ってくれると思うんで、これはかなりいいですよね。このホースも一応マルシェさんでつけてくれるんで、はいはい。あとこれを戻していくだけなんですけど、ちょっとエアボックス変わってるんで、ここ純正のここがつっかえちゃうんで、ここの線に沿って切り取ってあげてつける感じになります。はい。で、今純正のやつここ今ざっくり切ったんで、これで止まると思うんで止めていきます。はまってくれないな。よし、これではまったかな。よし。で、あとはゼロスポのやつも戻していきます。はい。じゃあ今一応付け終わりました。マルシェのホースですね。で、これが HGS のキューキーレーシングサクション。まあ、ところどころちょっと不細工なところがあるんですけど、なんとかちゃんとついてます。